聞こえる君が呼ばれてる転がる日々のように過ぎ去る夏崩れる花君はこの場所を出て行く次の日春夏までには埋もれて帰っておいでねどこででも僕は待つから聞こえる君を呼んでいる全ての花が崩れ落ち帰ってきた君の前で僕が死んでいたとしても君は決別とひざまずく埋もれて帰っておいでね僕の上を歩いて君の声が聞こえた時包まれる穏やかな今のは自分の曲ではなくて また一しきり午前の雨が勝負の色の緑色眼をうぬめる面長き人立ち現れて消えてゆく立ち現れて消えてゆけば憂いに沈むしとしとと畑の上に落ちている果てしも知れず落ちている お太鼓叩いて打って聞いてはどけない子が日曜日畳の上で遊びます畳の上で遊びますお太鼓叩いて笛吹いて遊んでいれば雨が降るレンジの外に雨が降るレンジの外に雨が降るふっふるってふるふっふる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 ありがとうございます。今回は本当にありがとうございました。またぜひ来たいのでよろしくお願いします。最後に悲しみという曲を歌わせてください。とても拙いから言葉は
返せずに抱きしめてキスをした。芍薬を2本買います。夜中には咲きこぼれます。悲しい夜、芍薬の花、とても死ぬ綺麗ね。悲しい夜、芍薬の花、とても死ぬ綺麗ね。へへ、トゥトゥトゥ、とても拙いなりに二人は生きることを選んだのだ。次に桜が歌う頃、私は嫁になるのだ。悲しい夜、芍薬の花、とても死ぬ綺麗ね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 。ありがとうございます。